韓国ドラマ「イケメンですね」に出演していた6人の現在は、冬のソナタから始まった韓国ドラマブーム。その後、韓国カルチャーが徐々に日本にも浸透し、今では日本では欠かせないくらいの大人気となりました。そんな中で、韓国ドラマや韓国好きの方で知らない人はいないくらい一躍ブームになったドラマを知っていますか？韓国ドラマの胸キュンラブストーリーはたまらないですよね。特に今回ご紹介するイケメンですねは、豪華俳優、女優に加えてアイドルまで出演し、ドラマに夢中になった方も多いはず。それでは早速、豪華出演陣の現在についてご紹介していきましょう。イケメンですねはどんなドラマ？イケメンですねは、韓国で2009年10月に放送された大人気テレビドラマです。実は、日本でもリメイク版で2011年に放送されました。パク・シネさんが演じるコミニョは、双子の兄であるミナムがいます。ミナムは歌手になるという夢が叶い、大人気のイケメンバンドグループエンジェルの新メンバーとして加入する予定でしたが、ミナムが整形に失敗し、バンドに合流できなくなってしまいます。そこで、マネージャーが、ミニョに、3ヶ月だけ、兄の代わりをしてほしいと頼み、髪を切り女であることを隠して加入することを決めました。ミニョは、チャン・グンソクさん演じるファン・テギョンに恋をしてしまうという、胸キュンラブストーリーになっています。ドラマの人気は止まらず、なんと、ライブやファンミーティングも開催しました。出演していた6人の現在は？それでは、ドラマに出演した豪華6人の現在について徹底調査をしていきます。パクシネ。一人目にご紹介するのは女優のパクシネさん。パクシネさんは、1990年2月8日生まれの2023年8月現在33歳。2022年に、俳優のチェ・テジュンさんと5年の交際を経て結婚したことで話題になりましたよね。無事に第一子を出産したそうです。パク・シネさんは、韓国で大人気ドラマの天国の階段で、チェ・ジウさんの子供役を演じ、ドラマデビューを果たしました。2009年のイケメンですねでは、整形に失敗をした兄の代わりにバンドメンバー入りする主人公のコミニョを演じ、世の中に名が知られ有名となります。役柄も少しドジな部分があり、可愛らしい印象でしたよね。その後2011年にはイケメンですねで共演したジョン・ヨンファさんと主演を務めた俺のこと好きでしょでも話題を呼びましたよね。数々のドラマや映画に出演へのラブコールが止まらず、パク・シネさんが出演すると必ずと言ってよいほどヒット作となりました。結婚後は少し出演を控えていたようですが、パク・シネさんとパク・ヒョンシクさんが出演するドラマ、ドクター・スランプが2023年下半期に公開されることが決定しています。内容は医療系のドラマで、ヒョンシクさんとの共演は相続者たち以来の10年ぶりだそうですよ。パク・シネさんの久しぶりの活動とともに、2人の演技にも大注目したいところですね。チャン・グンソク。二人目にご紹介するのは俳優のチャン・グンソクさん。チャン・グンソクさんは1987年8月4日生まれの2023年8月現在36歳です。子供服のモデルとして活動していましたが、1997年に幸福も売りますで子役デビュー。イケメンですねではバンドメンバーのリーダー、ファン・テギョン役を務めます。ギターとボーカルを担当し、完璧なルックスと天才的な音楽センスで人気もある反面、神経質でとてもいかつい部分がある役柄を完璧にこなしました。そしてやはりファンが一番悲しんでしまうのは約2年間の兵役義務ですが、2018年に入隊をし2年後には終えているので、今後は問題なく俳優業や歌手の活動ができるので安心してくださいね。歌手としての実力もあり、俳優と歌手の二刀流で活動するチャン・グンソクさん。特に日本での人気が止まらないですよね。日本のバラエティ番組にも出演し、さらに好印象を残しました。現在
チャン・グンソクさんは歌手として日本全国ツアーを行っています。全国各地をツアーしているのでファンには嬉しい限りですね。今後日本でもさらなる露出が増えてくるかと思いますが、ぜひ注目していきたいところです。イホンギ。3人目にご紹介するのは歌手のイホンギさん。イホンギさんは1990年3月2日生まれの2023年8月現在33歳です。もともと子役出身でしたが、イケメンですねで本格俳優活動をします。ドラマではドラムを担当し、可愛らしい青年の役を演じ印象を残しましたよね。1年後の2010年にバンドグループ FT アイランドとしてデビューを果たしました。グループではドラムではなくボーカルを務め、特徴のある歌声でファンたちを魅了します。2019年にはメンバーで一番最初に入隊をしました。現在はミュージカルの出演や歌手としての活動をメインとしていますが、特にユフェスンさんとコラボした愛していた Still Love You という曲がとても印象に残っています。歌詞が少し悲しいバラードなのですが、ホンギさんの歌声がとても心に響くので、ぜひチェックしてみてください。ジョン・ヨンファ。4人目にご紹介するのは歌手のジョン・ヨンファさん。ジョン・ヨンファさんは1989年6月22日生まれの2023年8月現在34歳です。 CN ブルーのメンバーでボーカルを担当しています。実は CN ブルーでデビューする前にイケメンですねに出演し、ミニョに片思いをする美形でクールな甲斐シヌ役を務めました。イケメンなシヌ役はどこの誰？と話題になり、その後 CN ブルーとしてデビューを果たします。CN ブルーはデビュー前にも日本でライブを行い修行を積み重ね、韓国でデビューした年に日本でインディーズデビューも果たしました。もちろんジョン・ヨンファさんはデビュー前からドラマに出演し世間に名が知られてたため、デビュー後はさらなる人気急上昇となりました。ジョン・ヨンファさんは2018年に入隊し1年後に兵役を終えています。またCN ブルーのメンバーは全員兵役を終えている状態なので、今後のバンドグループ活動も問題なくできますよね。ジョン・ヨンファさんは現在もグループの活動で忙しく、先日は日本でのライブも開催されましたよね。また2023年には韓国ドラマの頭脳教授に出演しエリート科学者を演じ話題を呼びました。歌手の活動に加えドラマに出演し、俳優業としても忙しいジョン・ヨンファさん。今後も日本でファンミーティングやライブの可能性も？活動に乞うご期待。ユスンホ。5人目にご紹介するのは俳優のユスンホさん。ユスンホさんは1993年8月17日生まれの2023年8月現在30歳。笑った時の笑顔がとても魅力的ですよね。ユスンホさんは子役出身で韓国版のドラゴン桜で一躍有名となります。その後も高評価な演技力で数々のドラマに出演しました。また2012年には早々と兵役を終えています。そのため今後の活動に関しては心配する必要はないですよね。イケメンですねでは第9話に亀を出演し、コンビニの客を務めました。あまり印象ない方もいるかと思いますが、実はがっつり出演していましたよ。現在も俳優活動で活躍しているユスンホさんですが、2023年10月に日本でファンミーティングを行うことが決定しています。待ち望んでいたファンも多いはず。今後も日本での活動が増えるといいですね。ゆい。最後にご紹介するのは女優のゆいさん。ゆいさんは1988年4月9日生まれで2023年8月現在35歳。もともとは水泳の選手でしたが、2009年にガールズグループアフタースクールのメンバーの一人としてデビューしました。練習期間は短かったため歌唱力が衰えている部分がありましたが、
圧倒的なルックスやスタイルにファンは釘付け。そんな中で、ユイさんが世の中に知れ渡ったきっかけが、イケメンですねでミニョに嫉妬し嫌がらせをする大人気女優役を演じたことでした。少し悪い役だったため良い印象がない方もいるかもしれませんが、演技力は高く評価され、その後も引き続き個人で活動することが増えました。2017年にはアフタースクールを卒業し、本格的に個人の活動をメインにすることになります。現在も個人活動をしていますが、最近では2009年以来4年ぶりに韓国ドラマの出演が確定しました。ユイさん自身でドラマのメインのヒョシム役に合っていると言及するくらいぴったりな役柄だとか。2023年下半期に放送予定なのでとても楽しみですね。まとめ、大人気ドラマのイケメンですねに出演した6人をご紹介していきましたが、いかがだったでしょうか。出演した俳優、女優や歌手の方々はもちろん現在も活動中です。今思えば本当にすごい豪華なメンバーで構成されていましたよね。最近では日本に行き来しやすくなったので、歌手のライブはもちろんファンミーティングなどで会えるチャンスも増えていくかと思います。今後もさらなる活動に期待していきましょう。